安定した知性。知性が安定するってどういうことでしょうか？安定、安定、安定、安定。こんにちは。全世界1000万人以上が学んだ超越瞑想を教えている森正です。ご視聴ありがとうございます。今日は知性の話です。頭のいい人って羨ましいですよね。私はなんであの人に負けてるんだろうって思ったりします。それではどうすれば勝てるようになるんでしょうかね。勝ちたい人はついてきてくださいね。このバガバットギーターの第2章、施設55のところをお話しします。前回は心とあなた自身が実は切り離されているということを解説しました。覚えてますか？例えばテレビを見ていて美味しそうなごちそうが紹介されている時に、ああいいな、あそこに行って食べたいなって思いますよね。それはそれでいいのですが、他のことも全部忘れてそのことだけを考えてしまうようなことっていうのはあまりないですよね。たまにはあるかもしれませんが、大抵はテレビを見終わった後には忘れてしまいます。さて、子供たちはどうでしょう？うちの子は小さい時によくテレビと言ってうるさい時があるんですが、ほらアイスだよって言って見せると、もうテレビは忘れてアイスに夢中です。これが大人になるとだんだんに落ち着いてきます。これを知性が安定していると表現します。そもそも知性っていうのは普段はあまり使わない言葉でしょうかね。実はこの本の中では理知という日本語が使われています。この第2章施設55のメインテーマは安定した知性なんです。安定した知性というのは説明されないと分かりにくいですね。英語の原文を見ると、ここはステディインテレクトです。このインテレクトはいわゆる知性という意味の他には、知識とか理解力、思考力、洞察力とか問題解決能力などの意味があります。なんでここで単語の説明を解説しているかと言いますと、私たちに最初から備わっている能力がどういうものかを明らかにしておきたいからです。そして先ほどのステディインテレクトのステディというのは常に一貫性があったり、感情に左右されずに安定している状態の知性ということです。安定しているというのは実はとても大切なポイントです。前回の動画では心の欲求を話をしましたが、欲求から完全に抜け出ていることが安定した知性の状態です。安定した知性の状態はインドではニッティアサマーディと呼ばれます。うちの近くにニッタヤという由緒正しい料理屋がありますが、ニッタヤとニッティアはちょっと似てるやという感じです。さて、心には欲求というものがあります。悟りを開いた状態では、心の欲求が自分自身の外側にあるということを経験します。その時、心の内側では最も精妙な知性が揺るぎない不動の地位を獲得するようになります。これは知性が空タスタ、いわゆる不動なるもの、岩のごときのものに怒りを下ろすと言われている状態です。知性というのは実は揺れ動く不安定なものだそうです。特に欲望があると知性がうまく発揮できないようです。感情に左右されるというところもあるようです。そういうところから離れることで知性が最大限の活躍ができるようになるんですね。バガバットギーターのここの施設は少し間違って解釈をする人がいるそうです。この状態になった人は不活発な状態に落ち込んで行動に関わらなくなってしまうという誤解です。人生のこの状態は
全ての行動がとても効率的に上手に行われるようになります。その理由は知性が欲望などの影響を受けなくなったからです。影響を受けないというのは知性が欲望と切り離されているのですが、無視している状態とは違います。日本で言えば、例えばですけど、司法、立法、行政がそれぞれ独立していますが関わっています。もうちょっと身近な例ですと、この間私が行ったレストランで隣の席の人が私の注文したランチよりも美味しそうなランチセットを食べているんですね。隣のランチセットの方が美味しそうだなって思うんですけど、それは私のものではありません。でも、すみません、一口もらえますかって言って、そう言ってそのランチを食べることはできるかな。さすがに無理かな。この例はちょっとダメですね。その後、私の隣にいる人が水を飲みたいと言っていました。その時私は水を飲みたいわけではありませんでした。隣の人が喉が渇いているのは私とは無関係です。でも水が欲しいと言われれば私の水を飲ませてあげられます。私が水をあげるもあげないも自由です。自由が維持されたまま、はい、お水飲みますかというような行動をすることもできます。隣の人の気持ちに巻き込まれていません。無関係です。この例は隣の人の話ですが、あなたに関しても何かが起こった時に冷静に判断をして行動することができます。もちろんトラブルとか心配とか不安にも心が巻き込まれていない状況です。その時には効率的な行動ができるようになったり、変に不安や心配に巻き込まれることもなく行動することができます。施設55では心の欲求を完全に捨て去る時に安定した知性を持つというような感じで書かれています。逆に言えば、安定した知性を得るには心の欲求を完全に捨て去らないといけないということですね。この文章を読んだ時に超越瞑想を行っている人は瞑想中に体験することだと思います。しかしそういう方法を知らない人は心の欲求を捨てるために努力をしてしまいます。悟りを開くためには欲求を捨てなければいけないと勘違いをして、あれが欲しい、あの人と仲良くなりたいというような欲求までまるで悪いことであるかのように思ってしまって、それを捨ててしまおうとしてしまいます。これはとても残念なことです。欲求をなくすことはできませんので、欲求をなくすための努力は無駄ですし、人生を楽しく過ごすことができなくなってしまいます。せっかくの人生ですから、毎日を幸せいっぱいで過ごしたいですよね。今まではこういう心の欲求を捨てるというようなことは出家をしてお坊さんになって修行をしなければいけないと思われていました。でも今は超越瞑想という簡単な方法が普及してきました。それによって普通に生活をしている人でも楽に悟りの状態が手に入るような時代になりました。インドで有名なシャンカラという聖人がいます。統合された人生に関する哲学の偉大な解説者と言われますが、その方が言うには、超越的真実の至福の甘露を直接経験することにより、安定した知性はそれ自身の他には何もない絶対的な状態にとどまるということです。ちょっと表現は難しいですけど、これは悟りの状態を表現しています。シャンカラは究極のものと究極でないものとの区別を悟り、それによって生ずる知性が安定している人は安定した知性を持つ人であると言っています。究極のものと究極でないものとの区別を知るには究極のものを知ることですね。それは本を読んだり誰かと語り合うような知的な作業では得ることができません。それは実際に体験することが必要です。百聞は一見にしかずという言葉がありますが、
まさにそれですね。そのために超越瞑想が用意されています。はい、今日の動画は以上です。もし超越瞑想に興味を持たれた方は、お近くの瞑想センターで瞑想の説明会が随時行われていますので、ぜひご参加いただければと思います。無料です。またすでに超越瞑想を学ばれている方は、瞑想のチェッキングを受けるのもいいと思います。チャンネル登録やいいねもよろしくお願いいたします。皆様のお役に立てるように、また皆さんが楽しく過ごせることを応援していきたいと思っています。本日もご視聴いただき感謝いたします。ありがとうございました。ジェイグルです。